はい、こんにちは。立ち火の国語科の北山です。春季講習に先駆けて3月20日5時から、小論文の無料講座を行います。これから1年間、小論文どのように攻略していったらよいのかをしっかり、伝授していきますので、皆さんぜひ参加してみてください。もう春のうちに、小論を手掛けておくと1年間非常に楽ですから。小論途中でから始めて大体どんどん遅れてしまうんですね。で、小論を手掛けるのがものすごく遅れる生徒が毎年多いものですから、今のうちにやっておくと非常に楽です。1年間が楽です。これは保証しますので、はい。ではそれでは、プレ授業、3月20日にお会いしましょう。